たらたら知ってるんじゃねえよ。だくさっさとせっちょね。はあ、疲れるわ、ほんまに。はい、皆さん、こんにちは。はい、はい、今はね、決して、機嫌が悪いわけではありませんのでね。はい、ご安心ください。ということで、今日は、はい、小ネタということで、タラタラしてんじゃねえよ、今から。食レポということで食べてみたいと思います。タラタラしてんじゃねえよ、名前がなんかめっちゃ面白いですよね。ねえちょっとどんなんかなっていうのをちょっとね、そう実はそうタラタラしてんじゃねえよ、みんななんか食べたことあるって聞いたらなんかみんなあるって言うんですけど、実は私は今日これ食べるの初めてなんですね。なんかめっちゃ辛くて美味しいっていう話ですけれども、タラタラしてんじゃねえよ、スティック。グリがすごいですね。なんか激辛が癖になる。タラタラが食べやすい。あ、なんかこれちっちゃいやつやったんかな。スティックタイプで登場って書いてるから、なんかよっちゃんイカのシリーズ。なんかな、まあ、駄菓子ですね。魚肉練り加工品ってなってますね。はい、今日はですね、これを食べてみたいと思います。はい、初体験です。絵がすごいな。ちょっと早速ですか、早速ね、ちょっとはい、では、開け口どこや、あ、ここや、はい、では開け口がめっちゃ変なとこにあるな、これ開けてみよう。はい、たらたら、あ、香りは？なんやろ、よくビールのおつまみのさっきイカとか、なんか乾き物の香り。あ、なんか多分このオレンジっぽい上は辛いんや、おそらくね。はい、それでは食べてみたいと思います。いただきます。うん、サケイカみたい。あ、なんかお父さんとかがめっちゃ好きそうな感じですね。うん、うん、味はなんかサケイカみたいな、サケイカを食べてるような感じで。で、後で、なんかピリッと辛さがやってくるって感じですね。うん。めちゃくちゃ辛いんじゃないんやけど。飲み込んだ時に、喉に、辛さがやってくるっていう感じです。でもなんか、うん、あ、ピリッとしてて、あ、本当に辛い。おお、辛いですね。辛さは、なんか、一本
旅終わった頃になんか辛さがやってくるって感じで、おやつとしても美味しいと思いますけれども、ビールのつまみとかに最適だなって感じですね。うん、あ、すごい美味しいですって。うん。こんなんじゃないや、たらたらしてんじゃねえよ。うん、すごい、なんかピリッとしていて、ほんと、なんか魚系の風味もしますしね、とても美味しいんではないでしょうかね。はい、ということで、はい、あんまり、あんまり上手ではない感じでしたけれども、今回は、タラタラしてんじゃねえよを食べてみました。はい。またね、今回は小ネタということでしたけれども、料理教室の方もまた、ぼちぼちやっていきたいと思いますので、見て興味を持ってくださった方は、ご視聴いただけたら、嬉しいなと思います。はい、それでは今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。